つございまして、まずは会社経営をされている会社のオーナーの方にですね、一生懸命その経営で頑張っていけばそれだけ株価が高くなって、相続においてですね負担が増えるというジレンマがありますので、経営で頑張っていっても相続にですね時に不利益に被らないようにというような考え方でですね、経営も一生懸命頑張って会社も強くしていくけれども、それがそのまま株価に反映しない、もしくは反映した段階ではもうすでに価値がお子さんに移っているというようなお手伝いをまずしたいと言っております。もう一つは不動産のオーナーの方ですね。不動産のオーナーの方につきましては、なるべく先祖代々が持たれている不動産を手放すことなく、そのままのですね不動産を次の代までですね相続していけるような形でのご協力をしたいなというふうに思っております。今現在ですね、オーナーの方はまだご存命の中で、将来が相続が発生した時にどういうことになるか、将来が分からなかったというその不安が、将来最悪でもこうなりますというところも見込んで、ちょっと対策を立てて将来に対する不安が非常に減ったと、安心して経営していける状況になれたというところでですね、感謝いただくことが多いですね。はい、うちの事務所は東京中央税理法人として約3年ほど前に設立したんですけれども、その時に東京中央の党と中央を取りましてですね、できたキャラクターでして、事務所の中の職員等で作りまして、遊び心で作ったんですけれども、思ったよりも皆さんの反応が良かったもので、そのままキャラクターとさせていただいております。マラソンを始めたのは5年ほど前なんですけれども、だんだんそこから自転車だとかですね、水泳だとか興味が湧きまして、約3年ほど前から始めております。トップを目指すわけではありませんので、完走を目標にしてますので、緩やかに完走を目標として楽しんでいます。完走した時の達成感は非常に大きいですからね。一般にはですね、会計事務所っていうと非常にとっつきにくい場所というふうには捉えられがちなんですけれども、職員一同ですね、お客様の未来にですね尽くすことを喜びとしてするということを事務所の経営理念としております。で、私はじめスタッフ一同、そういったですねお客様に協力することが心からですね楽しいと思っている職員が集まって仕事をしておりますので、どんなですね細かなことでも小さなことでも、困りごともあれば何でも相談していただいて、一緒に考えてですね対処して解決していくというスタンスでいきたいと思いますので、ぜひ何でもご相談いただければと思いますので、よろしくお願いします。